よー勝ち、こちらこんばんは、タイポンです。それでは、竹澤久保で世界中の選手を目指す実況やっていきたいと思います。はい。ちょっと一回カレンダー見ましょうか。セビジャ戦ですね、コパでエスパーニャ決勝。そして来週がウェファチャンピオンズリーグ、決勝という感じで、もう決勝続きで、ちょっと大変なんですけども、今回やっていきましょうか。はい。VS セビジャ戦、スタメンに選ばれております。かっこいいですね、このコパでエスパーニャ。竹澤こっち見て。じゃあ行きましょうか。もちろんもう勝たなきゃいけない。もうこのチャンピオンズリーグ、コパデエスパニア共にね、ちょっと取らなきゃいけないものだと思ってるので、頑張っていきましょう。じゃあ久保としてプレイで、レッツゴー。コパデエスパニア、バーソーベース、サビーチャー。さあ、コパデエスパニアっていうのもね、今回が最後ということになりますね。フォルスベリー移籍してきてたな、今。うん、いやーちょっと決勝か来たねー、やっとここまで。あれヘタフェ 6-0 にしてたっけ、そんなにボコしてたっけ。ジローナとだったんだね、準決勝。すげえ、うわ、竹下の後ろ姿かっこよ。え、どうした、テンション上がってます。いやーこのカップを掲げるのはどちらのチームかと、もうそういうところはね、やっぱ気にしてますかね、皆さん。はい。ホルスベリー。かっこいいっすね。じゃあ行きましょうか。さあ、竹ちゃん。この試合勝つよ。点決めちゃうぞ。はい。OK。ちょっともうね、シンプルイズベスト。いや、見せ見せ見せ、危ない危ない危ない、ちょっと今、ラシコかなんかかまそうと思ったけど、全然出なくてビビったわ。まあまあ、ちょっとこれ一回こっちやって。いいね、いいね、いいね。いや、デンベレ、おストレイフドリブル的な。いやー、惜しい惜しい、ちょっと狙い、定めすぎた的なね。まあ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 、まあいいでしょう。さあ、竹下。おい、いいね、キレあるよ。はい。いや、危ない危ない危ない、おしおし、いいね、細かいタッチ。でもナイス。いや、待って待って待って、うわー、そんなに伸びた、なんか FIFA20 みたいになってたな今。 FIFA20 はちょっとああいうスキルムーブのなんかでかくなるやつ結構多いからな、そんな感じになってたわ。さあ、レバー。いけないでしょ、それは。こっち。おら、おー、可能性あったな、今でも、全然。うわ、やべえパス、なんだそれ。あー、まあ、トラップミスったけど、それだとしても、ちょっとパスやばかったな。はい、うわ、おしゃれ。来た、いやー、止めるか。今完全来たと思ったけどね。めっちゃ洒落てたなぁ、竹ちゃんのパスが。これもらってもいいんじゃない？こう。はい。からの、ウンティティとか。あー、ウンティティじゃねえな。今誰だろう。いやー、ちょっと抑えられてたもん。最悪で抑えられてなければね、抜け出してパスもらって、みたいな感じでできたような気がするんですけども。よし、惜しいぞ。おら、いや、止めるね、キーパー。めちゃくちゃ止めてくるじゃん。リコッチ。バーン。これマジ行ったと思ったけどな。ガンガンで止めてきてるから。やばいんじゃないこれ。大丈夫？結構コーナー弱い傾向ある。おー、危ない危ない危ない。タケちゃん。タケちゃん、オッケー、ナイス。今のは完璧でしょ。相当いいタックルしたよ。だけじゃん、走らせて、デンベレ、あ、何、危ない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 、いらないいらない、そういうの。どう、いやー、もう入んねえな、なんだよ、嫌われてるわ今日ゴールに。さあ、だけさ、勝て勝て、危ない危ない危ない、強っ、めっちゃ体なんかよくなったな、ほんとフィジカル面が成長してるというか。来たよ、はい、あ、クロスゴミ、見事な発想、ありがとう。なんか褒めてくれたわ。よしよし。
来た、ないよ、オフサイ。キーパー当たりすぎてない？ちょっと当たりに当たっちゃってるよ、キーパーが。ほら、何やってんの、来た、いやーゴミ。行くぞ、一回戻そう。あー、まあ、まあコーナーだ ね、続くね、コーナー。ほら、あー意外と惜しいちょっとヘディングで決めたいな。ヘディングでのゴールほとんどないもんね。めっちゃ攻めてんだけど、 SB じゃ全然なんか強くない、なんでだろう。めちゃくちゃ攻めてるけどキーパーがマジですげえ。これだから後半でカウンター一発とか全然あるからな、正直こういう試合。セビージャあんま強い、あっマジか、オッケー、ナイス、2人がかり、えマジか、すごすごい、今の2人がかりで言っても取れなかったんだけど、ほら言った、危ねえ危ねえ危ねえ、マジでこういうね、ほんと適当クロスとかで可能性あるからね。ほらほら言ったね、こういう試合なのよ。大体これ現実でもあるでしょ、こういうの。めっちゃ攻めてる方、全然前半で取れなくて、後半で点簡単に取られちゃうみたいなさ。あるあるですよね。ちょっといいんだよ、そういうの。いいの、いいの、そういうのゲームで再現しなくて。ただ、そういうの再現できてるって考えると、まあ、リアルっちゃリアルですけどね。ちょっとまずくない？これ。こんだけ攻めてんのに、もうキーパー様々でしょ。セビージャ。はい、一回戻していいよ、素晴らしい。ほら、あーもうたけちゃん、来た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 、はい、いいよ、マジでいいよ。ただ中にね、競れる選手がいないんですよね。それじゃダメなんだよ。あっ、あーちょっと行き過ぎたね。バイバイ、来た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 、 OK、戻して。さあどうする、ナチョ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 、ちょっとテンパっちゃった、テンパリナチョだね、テンパリナチョ、テンパテンパ、ちょ待って待って、やばいぞ、フォルスベリあるからね、遠目からのシュートは。いやーちょっと無理、怖い、おいほら言った、ほら言った、ほら言った、ほら、危ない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 、マジで怖い今の。よしいいぞ、取られちゃった、やっべ最悪だ。竹里ちょっと取り行く、取り行く、ただスタミナやばいな、あんまりちょっと使いすぎてもよくない。ちょっとさっきのミスはさ、後でちょっと取り返すわ。ナイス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 、オッケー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 、素晴らしい。竹ちゃん、いやダメか。さあサンソン入ってきた、サンソンが入ってきました。ここでサンソン、やめてよやめてよ、ナチョ、オッケーオッケー、ナイスナイス。ちょ時間ないな、割とガチで、ガチガチで時間がなくなってる。ナイス、ほい、いいよ、こっちの、そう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 、素晴らしい素晴らしい。いやマジでやばいぞこれ、あー捉えちゃうか。うーんキーパーいい飛び出し。さあ竹下、ほら、いやー惜しい、もうどんどん打っていかないと。来た、マジで打て、いやーデンベレー、まあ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 、ちょっと相手はすごい、もうキーパー、キーパーじゃないや、選手変えてきてますけど。タケちゃん、さあ時間ないよマジで。オッケーナイスナイス、ちょっとレバー頑張ってくれ、本気で。あーパスが、あそこ通っていれば。いやまだある、ちょマジまだ時間ある、まだ時間ある、まだ時間ある。よしよしよし、デンベレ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 、オフサイかオフサイか、あれば変わってメッシ入ってきた、やばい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 、ちょっと時間ない、マジ時間ない。ほいメッシ頼んだ、うわーやられたー。くそ、いやマジか、
もうキーパーちょっとすごすぎたな。キーパーがすごすぎました。ほとんど全部止めたもんね。ちょ、見たくないよ、そんな。敵チームの。待って、ハイライト、待って、今。セーブばっか、もうセーブばっか。ちょ、見ていきますか。相手のセーブ数。ほら、8.1だよ、キーパーで。9だよ、9。もう、考えられねえよ。まあ仕方ない。これはもう受け入れるしかないわ。さあ、ついにやってきました。 UEFA チャンピオンズリーグファイナル、レアル・マドリード VS バルセロナという感じで、まさかのチャンピオンズリーグの決勝がクラシコという感じになりましたけど、竹下はスタメンに選ばれております。それじゃあ行きましょうか。ここが重要ですかね。まあ、コパ・デ・スパニアも重要だったんですけど、ここがさらによりかなりやばいぐらいに重要です。ちょっと大雨やめよう。さすがに決勝大雨は嫌です。ちょっと普通に晴れにしましょう。さすがにここは、はい、運命の一戦。これ本当と、ここでね、チャンピオンズリーグ取るか取れないか、マジでバロンドールかかってくる可能性あるので、マジで取りに行きます。じゃあ、今日としてプレイでいきましょう。 UEFA チャンピオンズリーグ、バルセロナ VS レアル・マドリード。さあ、ファイナルなんで、ちょっとここフルで全部見ましょう。いやー、このカップを手にするのはどちらかと。本当にね、頑張ってここまで来ました。かなり険しい道のりだったな、こう考えると。ユベントス、バルセロナはめちゃくちゃ奇跡が起きて、シャルケは PK で、レバークゼも奇跡が起きてみたいな。やばい、開けちゃった。もう何回このアンセムを歌ったのかと。もうアンセムもう聞きたくないよってなってますからね、こっちも。さすがに聞きすぎて。さあ、お互い握手を交わして、このトロフィー誰が取るのか。まずは FC バルセロナのスターティングメンバー。かっこいい。これじゃあ、FC 東京の選手紹介の音楽です。あれ、結構かっこいいんですよね。まあ、もうお決まりのメンツというか、ガチガチのメンツです。相手はロイスいるんだけど、ロイスサブなんだけど、しかもマジで。それはちょっとセンスないでしょう。フロレンツィ。さあ、行きましょうか。決勝。決勝スタート。この試合ちょっと決勝、やっぱ竹下ゴール決めたいです。さあ、決めれるのかっていうところがね。いやー、ちょっとミスった。オッケー、ナイス。コーチにありがとう。ただ、おー、いいね。めっちゃいいんだけど。いや、クロスがゴミだったけど。勝て。来た。伝説のシュート。いやー、力を抜こう。まあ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 、いいよ。でも伝説残したいからね、こっちは。ちょっとこの試合の目標は、天気ミラーアシストするとかいうの他に、ちょっとスタミナを消耗しすぎない、そこをちょっと重点的に一回やって、フルで完全に出場できるぐらいで。危なくない？オーケーオーケーオーケー。マリアーノ怖いね。確かマリアーノにやられたケースだ、リーグ戦かなんかで。さあ、いいよ、竹下。いや、そのパスまずくね。ちょっとなんか、久々じゃない？あんなパスミスしたの。あそこまで変なパスミスしたの。OK、ナイス。ちょっと止めてよ。大丈夫でしょ、これは。危ねえ。さあ、いいよ。うお、すげえパス。それはえぐい。これマジレバーあるよ。それか、久保！久保！マジか、クルトは。
てかシュートもシュートでど真ん中、いやーマジか、あんな決定機ないよもう。いやまあ作れよ、作る作る作りゃいい話、作ろ、作ってこ。うーん、そのパスはちょっと。さあアディショナルタイム2分、守ろう。オッケー、たけちゃんいいね今の。勝て、勝てない、バラン高い。このまま終わってくれ前半は、とりあえず。なんかすごくせめぎ合ってたって感じだね、両者ともに。ああ2本1本ですからねシュートは。ただ決定機1回あったけど、クルトワがビッグセーブを見せたので、もう1回その場面を作っていきたいですけど、まあでも全然作れるチャンスはあると思ってるんで作っていきましょう。でもやっぱレアル強えな、なんか普通に。いやー取れない、悪いタイミングとまで引き押されてしまった、くそ、やばいぞ。 OK ナイス、すごいねクロスやってくんのよ、ほら大丈夫。 OKOKOK ナイス、はい、たけちゃん行っちゃっていいよ。はい、アルトゥールからデンベレ、いいよ、本気でいいよ。いやマジでやばい、ゴール決めちまったよ、投げっさでよ、やばいよ、クルトは反応できずよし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 、マジでこれはやばいでしょ。いやいやいや、決勝でこれはやってくれたよ。うわ、クロスの またしっかり抜いてポーンってね、本当にもうここしかないみたいな、ギリギリを狙ったシュート、いやーこれはめっちゃ嬉しい。いやーちょっと伝説残したかもしれない、いやもっと残すわサンソン。よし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 、もう1点取り行こう。今までだいぶこの気持ちが、なんだろう、ちょっと高まったというか、相当いい気持ちです今、いい気分になってるんで、相当乗ってきた。やっぱ大事ですからね、こういうスポーツとか、まあ、スポーツじゃなかったとしても気分が乗ってくっていうのは。ちょっとそのパス、いや追いつかんか、追いつかないね。さああとはもうちょっととりあえず守って、失点だけはしないように。ここ空いてる、空いてる空いてる、竹下カバー、オッケーオッケーオッケー、いいよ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 、出さないっていう手あるよ。あー出ちゃったか、前、あーコーナーだよね。え、ベール入れてきたね今、ベールが入ってきた、ビニシスに代わってベイル。あ、これやばいぞ。OKOK ナイス。ラモスそこにいるのか。竹下ちょっとこっち言おうか。打ってくるとこあるよ、これ全然。あー、手足提言神。いや、待って、やっぱバルセロナもね、気合入ってますよ、本当に。決勝なんで。めっちゃ神セーブ。もう、うわ、これはちょっと、かっこいい。手足提言様様。うわ、マルコも入ったな。まずくない？竹下。よーっけ。あー、取れない。ちょっとここはもうちょっと行かないと。ナイスナイスナイス。今、詰めたからシュートが微妙だったっていう説あるからね。竹下が体当てたことによって。よし、行こう。来た来た来た。空いてるよ。決めたっていいよ。ファール。ないのか。フロレンツうまかったな、今。さあ、クロースに変わってイスコ。イスコさんが入ってきたと。ナチョ、どうして大丈夫か？いいよ。はい。いいよ。いや、ちょ、待って、ちょ、最悪、最悪。くっそ。ちょっとぐちゃぐちゃしちゃった。はい、いいよ。もう一点欲しいよ。なんでレバー今、スルーしたの？スルーしないで、なまっちゃった。スルーしないで、スルーしないで、そのまま、一回、タッチしてパスみたいなしてほしかったんですけどね。ちょっと合わなかった。連携が。さあもう時間ないよ。時間ないよ。もうレアルほんと攻めないとまずいよ。ちょっと大丈夫。攻めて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 いいよ。もうカウンターでそしたらやっちゃうからこっちも。仕留めいっちゃうから。いっちゃういっちゃうやっちゃうやっちゃうみたいな感じになっちゃうから。もうな、チャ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 うるさいな本当に。チャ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 。もうなんかサンドイッチマンみたいになっちゃったよ。サンドイッチマンチャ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 になっちゃったよ。ほい。そう。はい。はい。
いいよ。マジでいいよ。うわ、それはやばい。あー。よっしゃー、ありがとう。やったー。バラン、めっちゃ悔しそう。チャンピオンズリーグ優勝、長い道のりだった。っていうか本当に竹下のあのゴールすごかったな。もう個人技満載だったけど、ちょっと本当はごめん、疲れた、疲れてしまいました。今いやー、勝ったー、優勝したよ。誰だ誰だ、おい、もしかしてサンソンじゃないよな。竹下が、お、めっちゃ映してくれてる。おい、カップ掲げんのサンソンじゃないよな。おい、サンソンじゃないよな。なぜサンソンなんだよ。メッシだろ、どっちかって言ったら。やったー。ちょっと正直ね、ガチでね、もう俺優勝できないと思ったところ何回もあんのよ。やっぱりイベント戦、特にあれ本当に終わったと思った。レバークーゼンもか。いや、ちょっと本当なんか、体のこうなんか力が抜けたというか、優勝できた。めちゃくちゃ嬉しい。本当に。嬉しすぎてびっくりしてるぐらい嬉しいよ。竹下どこにいんの、いないよ。いなくなってるよ。竹ちゃん。え、本当に竹下いないんだけど。あ、いたいた。後ろの方にいたわ。ちょっとここは最後まで見ましょうか。せっかく優勝できたということもあって。いいね。しっかりゲットできたと。竹下どこいる？竹下いないぞ。え、本当にいなくなってんだけど。あ、いた。もう全然隠れて、ロマニアの顔で。ふざけんなよ。さあ、振り返ってみましょうか。お、トロフィー獲得したザ・チャンピオン、マジか、ありがとう。さあ、竹下のゴール、はいはい、ポンポン。いや、これさ、やばくない？決勝でこのゴール見せんのは相当だよ。はい、ポン、また抜いて、これは伝説的なゴールになったんじゃないでしょうか。さあ、しかもこの手足提言のね、このセーブ、てかデヘアの、デヘアじゃない、クルタのセーブもあってよかったけどね。これほんと止めてくれたのでかいよ、手足提言。はい、ポーンと、素晴らしいセーブ、これ本当に神セーブ。いや、ちょっとレーティング見てみましょうか。多分マオザマッチじゃないと、あ、マオザマッチじゃん。決勝マオザマッチ 8.1 マオザマッチだったのか。いやー、これはちょっと嬉しい、本当に。ありがとうございます。優勝おめでとう。ありがとう。本当にちょっと長かった、ここまでの道のり。うおー、かっこいい。柴田さんが UEFA チャンピオンズタイトル獲得、竹下が、ちゃんとここに出てます。いいですね、本当に、竹ちゃん。大会最終選手が決定、竹下になってんじゃん。これはマジバロンドールあるぞ、本当に。試合終了のホイッスルが鳴ると、久保を中心に歓喜の輪が広がりました、と言っております。いやー、本当にもうエースですからね、このバルセロナの。そしてユーロはシティが優勝したみたいですね。ナポリとの決勝だったんだ。大会最終選手がサネになってる。おー、すごい。さあ、チャンピオンズリーグも終わったということなので、得点ランキング見ていきましょう。1位、バカンブ。リバプール。バカンブ移籍してんだ。7ゴール。そしてケインも7ゴール。カブラルも7ゴール。久保も7ゴールと。あー、久保。7ゴールも取ってたんだ。じゃあ、あれ取って、決勝で取れたおかげで、得点ランキング1位っていうか、そこまで食い込めたのか。いやー、これはちょっと嬉しいですね、本当に。正直も得点ランキングあんま気にしなかったんですけどね。それじゃあ次、アシスト。アシスト、マディソンが6アシストで1位と。竹下は4アシストか。まあ、同率3位みたいな感じかな。はい、まあ、得点ランキングとアシストランキングはこんな感じですね。5月の月間最終選手賞を受賞しました、竹下。ありがとう。そして、代表をね、選出されたということで、竹下も、はい、行ってきます、みたいな感じですね。はい、手ごとなので、無事ね、
チャンピオンズリーグ優勝でき、まあ、ちょっとコパデスパーニャはね決勝で負けちゃったんですけど、チャンピオンズリーグ優勝できて、でなおかつ大会最終選手にも選ばれた、まあ、MVP ってことですよね、選ばれたということなので、あのもう本当に嬉しいです。めちゃくちゃやっぱちょっとここまでね長くやってると、このゲームの世界観になんか没入しちゃってる感じがあったので、いや本当なんかちょっとリアルでね、応援してるチームが優勝したみたいな感じぐらい、それぐらい嬉しかったですけど、そして次回竹久久保キャリア最終回です。一応ちょっとカレンダー見ますと、コンフェデカップ、まあこれあれワールドカップの前哨戦みたいなものがあるんですけど、こちらがあって、まあそれでシーズン終了してまた来シーズン始まるっていう感じになるんですけど、確かバロンドールの発表、年間最終選手の発表が12月とかだったかな、うん、多分そこら辺だったと思うんですけど、まあとりあえずコンフェではやるはやるんですけど、ちょっとダイジェストみたいな感じで皆さんにお送りしていこうかなと思っております。でそれからシーズンが8月に始まってから12月の年間最終選手賞受賞発表までのところは、一応試合は個人的にやろうかなと思ってるんですけど、ちょっと動画とかではなく、まあそこも多分ダイジェストでもしかしたら映すかもしれないですけど、そこまでやろうかなと思っております。ちょっと完全に終わりに持っていく雰囲気だったんですけど、ちょっと一つね忘れてました。それはねこちらですね、今シーズンの成績をちょっと振り返ってみようというか、どんな成績だったかっていうのをちょっと見ていこうかなと思います。今シーズンの竹久久保の成績は56試合出場して35ゴール20アシスト、クリーンシートが25でイエローカードが2枚でアベレージ 8.60 と、もう化け物みたいな成績を残したわけですけども、その内訳を見ていきましょう。スーペルコパは2試合出場して1アシストのみという感じになっております。でチャンピオンズリーグ13試合、これ全試合ですかね、全試合スタメン出場で7ゴール4アシストクリーンシスト7と、非常に高水準の成績ですね。そしてラリーがサンタンデルということで、これあのリーグ34試合出て25ゴール14アシストクリーンシート15でイエローカード2枚出ていて、アベレージ 8.80 ともう 9.0 いくレベルになってますね。そしてコパデスパーニャ、7試合出場して3ゴール3アシストという感じになっていて、これを合計すると、まあ56試合35ゴール22アシストという感じになるという結果です。いやすごいね、本当にめちゃくちゃ活躍したよね。今ねメッシとロナウドの現実での成績、年間の成績ちょっと調べたんですけど、これよりもすごかったですゲームで俺割とめちゃくちゃ点取ってる方なんですけど、これよりもすごい成績を残してたんで、なんかやっぱこう考えると本当ロナウドとメッシってもうゲーム以上の存在なんだなって改めてちょっと実感しちゃった。このキャリアでなんだか越したかったけどね、ちょっとそれは越すことできなかったですってことなんで、次回、まあ、ちょっと寂しいですけどね、久保建英最終回ということなので、皆さんちょっとね時間かかっちゃうかもしれないですけど、ちょっと楽しみに待っていてくれたら嬉しいなと思います。それじゃあここまでご視聴ありがとうございます。この動画だと思ったら高評価、まだチャンネル登録した方はぜひチャンネル登録よろしくお願いします。それじゃあまた次回の動画でお会いしましょう。グッバイ、さよなら、パイオニアー。